電気触れる人なんですか加えて、暖を触れる人もいて、マイブームでね、風に熟練だ。あ、はい。楽な方なんですかね。そうですね、ここ、ジョイントはここと、あ、そこですか。まあ、好きなところでつないでやれば、素人がやるとここが。ホーンテッドハウスなんです。でもあれはね、コーラの線があるから走る。動力があるやつがあれば。
てもらったけど風船が入れられないもんせっかく来てくれたけどこんにちは。こんにちは。すみません、ちょっと多様性なんで。風船食べんのちょっと風船が禁止され。これそうです。大体ここにね。ああ、はい。これが大浦鉄道。長崎市の方が多い。動かしましょうか、動かしない。はい。せっかくだから。あ、いける人、これ。あります。これは調子ですよね。おそらく。だと思うんだけど。場所が使ったらどんどん入っていかないと作る置いとく場所が本当に今これだけでもこれも家の中に置いてあるんでこれとこれとこれも全部丸ごと置いてあってプラス作業場。
誠にありがとうございます。ご来場のお客様にご案内いたします。この後16時より県引力コンテストを開催いたしますので、最後はね